だあいつ。バザーカラメルの写真を割りやがった。しまった、ビッグマムが割れた写真を確認した。あとは叫んで規制を上げるよ。それが誰だか分かっているのか。なぜ規制を発しないんでしょうか。もしかして上での景気、麦わらの一味、マザーの写真。ルフィさん、ビッグマムは今何に起こればいいのか混乱しているんです。割れた写真をもう一度見せましょう。後ろ、散々利用されやがってブリリュ。私は被害者だよ。兄ちゃん早くぶっ飛ばしてよ、あいつら全員。出てこいベッジ、麦わら。ベッジ、あのババア、ビッグファーザーもそんな枠は持たねえな。早いとこ逃げねえとまずいが。俺やっぱ外出てぶっ飛ばしてくる。ダメよルフィ、私たちはサンジ君を連れ戻すために来たんでしょ。サンジ君が家族を救いたいって望みも叶った。応戦する暇があったら脱出する策を考えるの。一つ答えろサンジ、なぜ助けた。まんまと敵の罠にかかった憎き仇の我らを。父親が悲しむ。あの人に顔向けできねえような生き方は俺はしねえ。だから認めろ、お前は俺の父親じゃねえ。二度と俺たちの前に現れるな。よく分かった、約束しよう。もうお前にもイーストブルーにも近づかん。ギャングベッジ、門を開けろ。お前たちが逃げるまで我々ジェルマが護衛を受けよう。よし、時間稼ぎなら俺も。いいんだルフィ、出来損ないに仮など作らない。あいつらなりのけじめだ。分かった、行くぞ、作戦開始だ。ジェイス、こっち見て、絶品ウェザーエッグ。
にはジューシーなライオンがたっぷり。いやうまい。よし、フェイスフリーズ、変換。すげえ威力だな。これでしばらくはビッグマムも。みんな、サニー号よ。雷にやられたのはお前たちではなかった。お前ら、ここは俺に任せて船を出せ。でも、ルフィ。俺がいる以上、出航などさせねえ。この船の船長は俺だ。ゴムゴムのエレファントガー。おかえろ、なぜそこに。みんな必ず戻る。あとは頼んだ。ルフィがカタクリをミドワールドに引き込んだ直後、ナミたちはクードバーストでビッグマムを振り切ることに成功する。サンジはサニー号に合流してきたプリンの話を聞き、ビッグマムを止めるケーキを作るため別行動を開始した。何ちゅう船じゃ。空を飛んで敵の包囲を脱するとは。じゃがまだ緊張の糸を緩めてはならんぞ。ビッグマムの食い煩いは、食いたいものを口にするまで決して終わりゃせん。サンジがウェディングケーキを作って戻るまで逃げ切らねえとダメなんだな。ジンベ、聞こえるか。誰か答えろ。ルフィ、無事なの。まだ船に鏡があるだろう。男部屋とか風呂場とか全部割れ、粉々に。何言ってんの。そしたらあんたどこから帰ってくんのよ。早くしねえと敵がそっちになだれ込むぞ。俺一人じゃ止めきれねえ。さっきの強い奴が目の前にいる。こいつ一人に集中させてくれ。みんな、鏡終わって、船の中にある鏡全部。だけど、それじゃルフィが。ルフィの邪魔をしたい。船長命令よ、急いで。鏡を割られたか。確かにこれでは船に照らしできない。だが、お前は俺には勝てん。無駄な悪あがきはやめるんだ。おせえ、あんたうちに負けるか。サウンドマン。ルフィ君、聞こえる。ナミ、そっちはどうなってんだ。私たちはサンジ君にケーキを作ってもらってビッグマムを止めに行く。あんたはそいつをぶっ飛ばしてから私たちと合流よ。いいわね。分かった。ぶっ飛ばしたらちょっと待ってろ。どうやらその状態長くは持たんようだ。そうか、ギアフォースで時間切れか。逃げるぞ、なるべく遠くへ。なんとか10分逃げ切らねえと。吐きなしじゃ絶対かなわねえ。
ここなら覇気が回復するまで休めそうだ。ありがとう、エダ。ブリュレだよ。大体何のつもりだい。ここはもう鏡の外だ。逃げたきゃ逃げればいい。覇気は消耗するもんだ。長期戦になればあいつの見聞色も必ず弱くなる。バカにね、戦闘のことには頭が回るのね。でもそれじゃダメだ。見聞色、武装色、覇王色、なんとか2年で基礎までは叩き込んでやるつもりだ。だが鍛えるとなれば私は甘くないぞ。おう、そのところだ。よろしく、おっさん。よろしくお願いします、レイリーさん。いや、レイリー先生、師匠。いつかレイリーが言ってたんだ、強敵と戦うほど強くなるって。俺にも見えるかな、少し未来。調子に乗るな、チビスケ。あいつを超えたい。俺、全力のあいつに勝ちて、10億の男に。質問に答えろ。なぜ戻ってきた。逃げたと言われる恥より死を選びに来たか。それとも実力の差に気づき傘下に入れてほしいと懇願に来たか。お前に勝ちに来た。俺に勝ちに来た。そんな選択肢は用意していない。本気でやる。こいつ無双だ。俺の見聞色に近づいている。お前にも攻撃は当たるんだ。すげえのは持ちの能力じゃなくて見聞色なんだろう。ああ、俺は効率よく避けているだけ。覇気で未来を見れば可能だ。だがそれを見極めたところにお前が勝てる道理はない。覇気は理性の極限状態にこそさらに開花する。強敵と向き合うことにお前はますます強くなる。こいつやはり低確率で俺と同じ未来を見てやがる。早々に消さねえと万が一もある。落ち。何がおかしいんだ、お前ら。男の勝負に薄っぺらい援護などするな。悪かった、針一本に気づけなかった俺も間抜けだ。海賊の勝負に卑怯なんて言葉はねえ。避けきれなかった俺が悪い。ならば麦わら、これで。ああ、そうだ。終わりか。ああ、受けて立とう。これでもしお前が。もう答えた。よっ、フォース。
レイか。さっきと少し違うよう。タクリ様のこの口は呪いでもかけられているのか。でも化け物みてえだ。さっきまではすまなかったな、麦わら。ではもうお前を隠したとは思わねえ。本当か、嬉しい。ありがとう。でも勝つ。無駄だ。ゴムゴムの最後だ、麦わら。キングコブラ残機に持ち。うわいつかお前はビッグマムを倒しに来るのか。もちろんだ。俺は海賊王になる男だ。ずいぶん未来を見てやがる。カタクリに勝利し、ミロワールドから脱出した満身創痍のルフィを待ち構えていたサンジが担ぎ、二人は仲間たちの元へ急ぐ。しかし行く手をビッグマム海賊団の大軍に阻まれ、万事休すかと思われたその時。奇遇だなサンジ。俺たちもこいつらに一泡吹かせたいと思ってた。一時たちジェルマ W6 の援護で窮地を切り抜け、逃走を再開するルフィとサンジ。見えたぞルフィ、サニー号だ。ルフィたちは無事サニー号にたどり着き、仲間たちと再会を喜び合う。一方プリンは一人町の路地裏で座り込んでいた。なんて美しい瞳だ。よし、調理開始だ。完成だ。ビッグマムを止める最強のウェディングケーキ。プリンちゃん、ルフィが鏡から出てきたら君とはここでお別れだ。俺のフィアンセ役はプリンちゃんでよかった。おいサンジ、サン、最後に一つだけお願いがあるの。あれ、プリンちゃん、最後のお願いって何？いサンジ奪還を果たしたサニー号はトットランドを脱出すべく速度を上げる。